皆さんこんにちは。今回は文字の並べ替え脳トレです。文字がバラバラに並んでいますので、並べ替えて正しい単語を完成させてください。問題は全部で8問あります。だんだんと文字数が増え、レベルアップしていきますよ。それでは早速始めましょう。1問目です。何という単語になるでしょうか。答え合わせです。こ、う、ち、小さいよ、う。正解は包丁でした。いかがでしたか。このように文字を並べ替えてくださいね。2問目です。次も5文字です。何という単語になるでしょうか。答え合わせです。手、小さい、小さい、つ、し、小さい、ゆ。正解はティッシュでした。まだまだ5文字は簡単でしょうか。それでは次の問題に行きましょう。3問目です。6文字になります。制限時間は25秒です。何という単語になるでしょうか。答え合わせです。く、ら、く、し、小さいよ、ん。正解はクラクションでした。4問目です。次も6文字ですよ。何という単語になるでしょうか。答え合わせです。し、小さいや、お、ん、か、い。正解は謝恩会でした。さあ次はレベルアップですよ。5問目です。7文字になりレベルアップです。制限時間は30秒です。何という単語になるでしょうか。答え合わせです。れ、
すき小さい湯伸ばし棒たい正解はレスキュー隊でした。文字数が多くなりましたが時間内に分かりましたか？6問目です。次も7文字ですよ。何という単語になるでしょうか？答え合わせです。めんえきり小さいよく。正解は免疫力でした。免疫力とは細菌やウイルスなどの病原体やがん細胞から体を守る防衛能力のことです。免疫力アップに大切なことは適度な活動性と休養のバランス、体を温めること、ストレスを減らすこと、腸内環境を整えることなんだそうですよ。7問目です。次も7文字です。何という単語になるでしょうか？答え合わせです。かうしきそうば。正解は株式相場でした。8問目です。最後の問題になります。次も7文字です。何という単語になるでしょうか？答え合わせです。くり伸ばし棒むそ伸ばし棒だ。正解はクリームソーダでした。さて問題は以上で終了です。今回は何問正解できましたか？それでは最後におまけ問題を出題します。20秒の制限時間内に単語を完成させてください。それではスタートです。答えはコメント欄をお待ちしています。この問題は以前ちのだねで配信した動画です。概要欄に動画の URL を載せていますのでチェックしてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。
地の種のホームページでは様々な脳トレプリントが無料でダウンロードできますので、ぜひご活用くださいね。皆さんのコメントや高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。